こんにちは。アミン・パーカーです。今、天気予報を見ているのですが、ご覧の通り、とても暑くなりそうです。今日と明日は気温が90度くらいになるそうです。ここ数日は雨も降るようです。私は冬の気温が大好きです。私は夏が嫌いです。しばらくは苦しみ必要がありそうです。I guess we just have to endure this.